はじめまして、ラウドです。ラウドです。じゃあね、とりあえず自己紹介をしようと思います。はい、まずは僕たちのリーダー。はい。マサです。ベーシストです。メインボーカルのピブちゃんです。ピブです。よろしくお願いします。はい、紹介して。ラードのラッパー、K です。K です。よろしくお願いします。イエイ。はい。ってことでですね、僕たち、はい、あのラード3人組でラードなんですけども、一応これ僕たちのキャラクターになっております。はい。はい。はい、あ、ちょうど並び順だね。ゴリラと、豚と、ダチョウ。はい。はい。ダチョウ、ゴリラ、豚です。はい。そんな感じ、相変わらずグダグダなんですかね。はい、栃木県を拠点として活動させてもらってます。一応ですね、これ CD のジャケット11月に発売してます。進化ラードね、晴れてメジャーから、ね、出させてもらってね、5曲入り2100円っていうことで、はい、はい、そしてね、このブーちゃんもね、ソロをやってるわけですよ。はい、言っちゃって、言ってあげて。はい、えちょっと言って言ってあげて、ちょっと言ってこの子はですね、インディーズでとりあえず去年の5月に、はい、ブルーという CD を発売しております。イエーイ。イエーイ。そしてですね、また今年新たに、はい、セカンド、はいはい、5月、5月、はい、アルバムのタイトルはオレンジ。イエーイ。5月発売です。イエーイ。青の次はオレンジだね。そう、青の次はオレンジ。あ、ね、やっぱラードの進化、ブルー、オレンジ、CD3 枚、リリースしてますんで、はい、よろしくお願いします。ちなみにオレンジはさ、はい、どんなアルバムになってるの？ん？どんなアルバムになってるの？どんなアルバム？めちゃめちゃいい曲が 5個あります。おほう、はい、おう、まず1曲目は、まあ、買ってからのお楽しみなんですけどたんこれだけは本当に聴いてほしいなと思うのはもう、シグナル。おう、シグナルっていう、曲が一番最初に入ってます。うん、それをね、うん、ぜひ、心を込めて書いたんで、うん、しっかり聴いてください。今回もね、ハートブックス伝えのね、小瀬城が作詞を手掛けてくれてますんで、そしてね、ラードもですね、今、とりあえず制作2枚目、うん、今度はちょっとアルバムになりそうな話がちらほらあるんでね、今年もさらにね、もっともっと頑張っていこうと思います。はい、これからもラードよろしくお願いします。ピブとマサとケイだからね、覚えてね。はい、じゃあそれではアルバムの進化の中からバラードチューン、さよならどうぞ。
ましたそっと笑ってくれましたでも笑顔でさよならなんてあなたには言えないよごめんねでもね涙拭いて歩むよ会えてよかったライブで生ラード見に来てね。イエーイ。楽しもうでーす。